庄内川に沿って千代田のアピタまで続く堤防道路。信号が少ないから夜はかなりの回送路。川の左岸に堤防道がある影響で、川の流れに沿って走行する場合は交差点をアンダークロスでパスできて、逆方向に比べてかなり早く進めます。ただ最大の弱点は名鉄瀬戸線の踏切。朝や夕方は特に渋滞します。渋滞中に眺める矢田川橋も悪くないですけどね。でもやっぱり踏切なくなってくれとは思います。矢田川高速って勝手に呼んでます。